で飲むのが一番最高だよ。富士山登りたいな、やっぱ見ちゃうとうずうずしちゃう。あの右折のレーンのとこだね。はいはいはい、右方向です。続いて道なりです。3本三股になってんじゃなかったっけ、ここ。こっちじゃなかった、こっちだと思う。右こっちだよね、うん、こっちだと道なりです。あ、こっちだった、うん、1km 道なりです。馬もいいんだ。看板合ってる、こっちで。合ってる、 YouTube で見た。今の徐行区間あるから気をつけてね。およそ 200m 先、うん、目的地です。あ、そうだね、うん、お、着いた。ちょっと待って、あっちに止めてもいいか。そうだね、うん、この真ん中のが野球場の、上はいるよ。で、まあ、右からでも左からでも行けるのか。こっちからでも行ける。左から回ってみる、うん、あ、まあ、嘘、右だ、ああ、ごめん、右しか行けない、大変申し訳ない、右だ。それかまあそこの、そこにするか。でもこれなんかどこに誰が貼る感じだか分かんないな、まあね、ここ嫌な段差だな。川で、うん、ここからならあそこが見えんだよね、
嬉しいね。美味しいね、爽やかだね。これ熊本のなんていうとこだっけ、山賀の試作品なの。試作ではないみたい。もう売ってんの？発売したばっ、うん、うん、だけど相当マニアックでしょ。あれすごいよね。なかなかでしょ、うん、焼酎じゃなくてウイスキーなんでしょ。すごい透明だよ。本当にね、キャンプで飲みたかったこれ。うわすごい、でしょ、すごいね、想像以上だよ。すごいスモーキーだ。すごいスモーキーでしょ。うん、これは美味しい。すごいな、こんな美味しい酒飲めんなんていいね。なかなかでしょこれ。これをローストナッツ、違う、うまい粉かけます。あごだし、きな粉みたいだね、うん、今から調理します完成です。めっちゃいいね。調理です、うん、本当美味しい、本当美味しい、これうまいな、うん、これ美味しい、すごいなこれ。美味しい熊本、熊本に乾杯です。本当に乾杯。贅沢の割り方っすよね。味が変わんない、めっちゃうまい、うん、味が変わんない強っ。味変わんない、あ、全然ブレないね、ブレないね、味一緒だよね。すげえこれ、ただ炭酸が来るね、うん、これうまい、薄まんないね、うん、ちょっと待ってこれ、あのいろいろ組み方あんじゃん。でも8分もいいんだよこれ1個。でもさ、でもここのこの上にさ、もうちょっと、まあ、2本なんだな、これ16分もいんのかな。いや、このさ、この上にもうちょっとこうする、こういう感じ。いや、このさっきのティッシュ、このティッシュに、ティッシュ下本当に8分なんか行くのかな。あ、行った行った、特別純米辛口、はい、行けます。ここの向かいにあるお肉屋さんがすごい美味しいの、なんだっけな、いや、はい、いや高砂酒造を飲んでいただき、いやとりあえずあの
辛口。うまい。うまい。大五郎。いえいえ、大五郎じゃないから。大五郎じゃない。これ、おちょこ、鈴。鈴。鈴。あいったって。見えないよ、言って。うん。これうまいっす。鈴いいでしょう。鈴、うん、いいっす。もうちょっと入る。もうちょっと入る。見えないね。ローマ。で、あまだ全然入るな。え、見えてんじゃん。見えてないんだよ。ありがとう。ありがとう。うまいよ。最後仕上げいきます。あ、その火加減が大事なのね、うん、あんま強すぎちゃったさ、うん、めっちゃうまそうだね。めっちゃうまそう。これいかがでしょうか。いいんじゃないですかね。あ、いいね。これなんだこの朝飯。うまそう。正面があれなんだよ、ゴミ捨て場なの。あ、そこ？うん。あ、本当だ。こっちにもでもあった。うん？左行って。行く？あった。うん。帰り道だね。うん。あ、ここもいいんじゃない？あ、そうね。
えば、例えば、あ、そうね、例えばこの辺だよね。そうだね、あ、この辺の人はいいじゃんね。ありね、ありだね。ああ、なるほどね。ここはこの木が邪魔したよ。この木のね。しっぽりサイトはあの奥にあるからさ、しっぽりって感じだけど、どっぷりっていうのはどういう意味なんだろうね。富士山真ん前で、ね、これがゆったりサイト。やっぱり迫力あるね。あるね、うんうん、そうだね、うんうん、本当に裾野から見えるね、うん、やっぱりこっちにはこっちの良さもあるね。